はい、こんにちは。はい、こんにちは。じいちゃんはんです。じいちゃんはん、むいです。かっちゃんです。いやこういう撮影久々やね。スタジオがやっと完成して、そう、スタジオ K 垂れ幕じいちゃんはんって書いてあるけど、チャーハンちっちゃくて読めないですよね。どうだろう。今日はどうしたっけ。まあその天狗神社の再生数が100回いったっていうことでね。そう、100回記念、あの、うん、100回記念で、夜バージョン、夜バージョン。あらまあ、なんか撮った、ちょっと来て、なんかでも1枚撮れた。うん、撮れたよ。わーい、撮れなかったじゃない。行こうか。どうだ。それ俺がライト向けた瞬間光じゃないか、重い。ダメだね、全然ダメだ、昼間と違うわ。なんか昼間と映る。でもな、かっちゃんがな、一番取れそうっていうところで取れんかったらな、取れる気がしねえんだよな。ダメだ、取れやしない。はあ、だから再生数伸びてんのか不思議でしょうがないんだよ。ここ6にオーブ取れないのに。全然夜ダメじゃんここ。うん、そうなんだよね、恐怖感ないんだよね昼の時より。どうします？こっから先撮れたかあると思わないんですけど。カメラ回しときますか、まだ。でもよ。うん。見られてんだよな、さっきから。見られてんだよな、さっきから。今更やな。でもまあ、よかったね、あの、うん？バカバカ撮れる。スターみたいな。昼がいてね。見えてんだ、見えてんだ。おー、みんな、見えてんだ、近くに来てくれよな。アホやん。嘘嘘、目が覚める。ほんと、もう行くんだ。よし、今日も遊ぶぞ。お、背中回んないやつ。撮れねえやねんか。いっぱい撮れるぞ。写真撮れないけど。完全に俺がフリードするっていうね。ほら、ドンって今聞こえなかった。ごめん、完全に気、あの、緩んでた。
どうだったね。うん、あーやっぱ違う、ここだよ。ここまだだいぶ入り口ですけど、ここいただきます。消そっかい。おい、はい、どうぞ。ライト消したい、こっち。なんて消すほうがいい。なんで絶対俺の見間違いじゃない、絶対見間違いじゃない。あと10は俺ら囲まれてるんだ。囲まれてる、うん。相変わらずモテモテで困るわ。うん、の結界まで守れるかどうかわかんないけど。なんだろう、天狗だけあってそれなりなんか、神格化したやつらがおんのか。いや、やべえ。俺の意味が乱れ始める。うん。うん。代わりに俺は全然息が乱れないのですが。うん。フフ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 。いやー、ちょっと待てよ。いや、俺の見間違いでやってほしいんだわ。いや、俺にも今さ、うん、目の前を横切ったやつがおったんだ。ほう、それが。とりあえずちょっと離れよ。ちょっと俺マジで動揺が覚醒。おい、電気ついてるぞ、あれ。あれ、デジカメと俺どうしたの。さっき後ろに置かんかったっけ。なんかこれだ。動揺が隠せません。あら、ゲアもすら間違えた。正直、間違いじゃなかった場合、あのナイフもかなりまずい。ただ、本当に守るのいっぱいいっぱいって今回ちょっと。まあ本名を言うぐらいにはテンパってんねんな。俺本名言っとった？うん。そう。で、うん。あの一応今も撮ってるからね。ごめん。今どうやろうな、どこで見ようかな、画像写真。ビルガイキは多分やかましいだろうから。うん。今見やんくまで。どっかじゃあコンビニ行きますか。うん。近いコンビニあったら。デジカメそばにある。はい、またいつものように後ろの信号を通してスピード上げたじゃないか、なんとかなったんだろうかな。あら、まあオーブついてくるやん、うん、だからですよ、だからスピード上げとったんや。オーブがついてきてる。大丈夫なのか。あ、やっぱしごめん、やばいわ。今すぐ離れるべきの展開。いや、
見てってみ。そっから順番にゆっくり見てってみ。さっきのオーブが、いや俺がおかしいおかしいずっと持っとったよ左側が。え、あなたがヤバい、俺がヤバかった。両方両方。わお、まあ、俺もずっとまだやべえ、鳥肌立っとるまだ。あの俺もそのヤバさを聞いて鳥肌立っとる。ちょっともう送ってってみ、わかるわ。ゆっくり見てみ。なんだこれ。は？は？ちょっと貸して。草むらがおかしいって言ってたよ俺ずっと横の。ああそう、なんか急に振り向いたりしましたね。これか、いいもの取れたじゃん。それ息じゃねえでな、俺らの。いや、100歩譲って息だとしても、この向こう側にあるオレンジが何ってなるんですよね。ん、葉っぱとかのオレンジとか、顔も映っとるんですよね。わあ。木やぞ、それ、それ、えらい木やぞ。相当ヤバい系。ヤバい系、危ない系。わかるかな、これ。それ写真に入れたってね。うん、あの、うん、動画には画像のこっちを入れるけど、うん、え、ガチに相当ヤバくない？やべえなこれ。取れない取れない言っとったけど、ラスボス級なの取れたんや。どうした？何を匂いにしとった？いや、あの、あなたのリアクションがかなり相当ヤバいっていうね、なんかひじひじと伝わって、うん、で、うん、ちょっとよワンちゃんこれ俺を間違って、うん、見間違いっていうのどれだけ祈っとるか俺と思ったもん。これは絶対見間違い、俺の見間違いやっていうよ。取っちゃいけねえ、もうさっきやべえレベル2以上のやつを取ってまったって思ってもよ、レベル上げたのがまずかったかもしれない。あー全然取れないからちょっと上げようかなと思った。上げすぎたのかな。いきなりレベル 2,3 はやばいと思ったもん俺。本当にやばいと思ったもん。あの煙は体に入ったりできるもんだよ。ああ、本当に乗り移れるタイプの。そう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 、呪いじゃないけどそっち系なんだ。そうそう。いやでもこうやって触った喧嘩映ってねえでいいなと思ったんだけどな。でもあの煙はなついてくるでな意外と。そうか、レベルを上げるとこういうことになり得るのね。だから嫌なんだ、レベル上げるの。俺多分でも3か4しか上げてねえと思ったけどな。上げすぎか、3、4は。あ、下げすぎかな。もしもし。もしもし、聞こえる？はい。うん、あれでさ、もう煙映っとんじゃん。嘘やねえって。どこ？一回見てみ。カメラが撮った瞬間にふわーって空気、あの白 い最初息かなと思ったんやて。ああ、あれか。うん、俺完全に息だと思ったんだけど。あれ息じゃない。マジか。誰の息じゃあれ。へえ、息じゃないのかあれ。違うあれ。あれがほんで俺がカメラに捉えたやつの最後に。果たして何人が気づくだろうか。まあ、ふわーってあれ息なのかなと思って何回でも見とったやつ今。ふわーっと思いっきり吹かんとあんだけ飛ばんぞ息。思いっきり吹いたんじゃないかな。吹いたんかな。あれはでもな、あんな消え方しねえからな。